40g ね。もう 40g じゃ少ないから倍にしよう。倍の倍 ?3 倍 3倍いけそう。4倍にしようか。160g もっとじゃない ?5 倍、4倍だね。じゃあいくよー。すぐだよね、すぐ。ちょっとなんかちょっとすぐ倒れちゃうね。たの？まさかだよ。ボコボコしてる。やばい？トカゲの肌みたいになってる。当たり前や。No, no, no, no.